よし、スターが60個集まりましたよ。これでクッパのところに行けるな。あ、どうも皆様毎度です。太陽です。大きに、好きですよ。長い戦いもようやく終わりが見えてきました。敵の本陣に乗り込むわけだな。というわけでラスボス戦です。いやぁ、ロゼッタさんかっこいいなぁ。美人でかっこいいとか無敵ですね。あそこにクッパがいるんですか？暑そうですねー。もうちょっと快適な腰にすればいいのに、クーラーの効いた部屋とか。そんな緊張感のないラスボス戦があってたまるか。チコからもエールが、これは負けられませんね。頼むからラスボス戦にふさわしいプレイを頼むよ。お任せください。私のプレイですよ。それが一番不安なんだよ。ここは明かりのあるところだけが重力の向きが違いますね。今までの仕掛けの総集編って感じかねー。長い道のりになりそうだな。上等、それでこそラスボス戦です。軽々クリアしちゃ歯ごたえがないってなもんですよ。そうやって燃えるのは結構ですが、堅実なプレイを頼みますよ。ふむ、ここは慎重に進みましょう。明かりのところ以外だと真っ逆さまだな。幸い敵はいなさそうですね。落ち着いて進みますよ。結構位置アップキノコ豊富なのに、時折ゲームオーバーになったのはなんでですか？それは簡単なことです。ステージが難しすぎたのです。もうちょっと自分のプレイに責任持て。おっと、危ない危ない。なんでもないとこでハラハラさせないでください。よし、重力エリアは突破ですね。第一関門突破だな。この調子で行こうぜ。お次は沈む床エリアですか？ここはまだ記憶に新しいな。苦戦しないだろ。太陽記憶装置がバッチリ発動しております。ご安心を。毎回フラグ立てるなぁ。趣味ですか？折るのが趣味ですね。折ったことほとんどねえだろうが。おいこら、被弾してんじゃねえか。今のは避けられない事故でした。いくらでも避けようあっただろうが。お、このエリアももうすぐ突破ですね。楽勝楽勝。うん、頑張ってね。ひ、ツッコミの仕事をサボっちゃダメですよ。私のスタミナが持たんわ。ここは床が前からどんどん出て後ろは消えるやつだな。しかも氷の床ですか。足が滑らないか心配だ。なあ、危ない。言うてるそばからどうしてそう危なっかしいんですか。落ちなかったからセーフで。落ちてますが、まだ体力は残ってるのでセーフで。ごめん、自分に甘すぎるだろ。次は砂漠エリアですか。ここはさっきみたいにいかんぞ。落ちたら即アウトだ。大丈夫です。任せてください。落ちても残機はまだあるのでセーフです。そんなこと言ってるからゲームオーバーになるんだろう前。ゲームオーバーになるのは、決して失敗したわけじゃないんですよ。チャレンジした結果です。チャレンジとは言い難いボンミスの連続だったじゃねえか。抜かしてんじゃねえ。バカ対応。まあまあ、その失敗はこのラスボスステージでいきます。ご安心を。むむむ、ここはまた輝かしい記憶が蘇りますね。忌まわしい記憶の間違いではないでしょうか。今回はバネマリオではありませんし、安心。
そういう問題、まあこれはリトマジレスなんですが、スノマリオが一番強いと思うんですよ。強いっていうか操作しやすいっていうか、バネマリオとか明らかに弱体化させられてんもんな。おっと、これは地味にピンチですね。おいこら、こんなとこでやられるなよ。これを乗り切るのが私です。ほんとかな？ドッスンにマグマに砲台に沈むのか、ヘビーすぎるだろ。これぐらい高難易度の。今回もノルマ達成お疲れ様です。うむ、苦しゅうない。どう考えても褒めてねえだろ。最終戦の緊張感ゼロじゃねえか。まあ、人間そう簡単には変われませんよね。誇らしげに言うんじゃねえ。さてと、ここのエリアですが、テンポよく行かないと厳しいですね。床も動くし、キラーは来るから、のんびりはしてられんな。奥にはスターリングが見えますね。急がねば。それにしてもここまで長かったなぁ。前半は全然進まなかったけどね。うつ主が、今年は動画投稿頑張る。って言ってたのに、進捗良くなったの6月だもんなぁ。エンジンかかるの遅すぎだろあいつ。まあ、これからこのペースで続けばいいけどね。出番が増えるのは嬉しいことだから。おっと、めっちゃでかいキラーだ。マリオワールドでマグナムキラーと書いたなぁ。いたねぇ、チビマリオで踏んであっさり倒せるの割とシュールだった。お、今のキラー回避はナイスだ。ここまで来てやられたくないからね、必死だよ。なあ、それは避けきれないよ。もうちょっとだ、頑張れ。うおー、やばいやばい。スターリングは目前だ、急げ。うおー、当たってたまるかー。よし、なんとか突破しました。ナイスだ。さてと、中途半端ですが今回はここで終わります。次回、マリオララクシー最終回だ。お楽しみに。